暑い、暑いです。アイカチャンネル。はい、こんばんは、アイカです。いや、もう暑いんです、とにかく。もう雨が降ってね、気温が下がったりね、また蒸し暑くなったりの繰り返しなんですが、もうこれから本格的に夏が来ますよ。というわけで今回は冷やしコスメをですね、いろいろと試してみて、どれくらいね、体をひんやりと冷やすことができるか、皆さんと一緒に実験していきたいと思います。今回使うね、冷やしコスメなんですけれども、今月のね、美容雑誌とかにも結構特集されていて、そういったものも参考にしてみました。6月上旬のね、購入品紹介の動画の中でも紹介したアイテムがね、たくさん出てきますので、気になっていた方はチェックしていただければと思います。じゃあまずね、もう机の上に冷やしコスメたち並んでいるんですが、まずはですね、顔を少し冷やしてシートマスクをしながらボディのケアをしていきたいと思います。では最初に使うのはこちらです。イプサのクリアアップホワイトムースです。こちらは泡状美白美容液ということなんですけれども、使い方が面白くて、コットンにピンポン玉1個分よりやや小さめの量を取って、額から頬の順に、また反対側もコットンに取って、額から頬の順に拭き取るようになじませていきます。皮膚の温度が上がるとメラニンの生成が促進されてしまうそうで、冷やしながら角質ケアすることで透明感をキープするというコンセプトのアイテムになっています。ね、コンセプトだけでも面白いんですけれども、使用感もひんやりしているそうです。使用前に容器をよく振ってから上向きに使ってくださいということなので、よく振って、ちょっと取りすぎたかな、ピンポン玉1個より少し小さめですね、取って、あ、冷たい冷たい、本当に冷たいです。おでこちょっと待って難しい。額から頬の順、こういうことですよね。拭き取るようになじませる。でもあくまでも拭き取るようになので、完全に拭き取りのアイテムではないので、なじませます。うん、でも思ったよりひんやりしてます。冷たい、気持ちいいです。あ、でもピンポン玉よりちょっと大きいかなと思ったんですが、なじませてたらこの泡がすぐ潰れるので、さっきぐらいでもちょうどいいです。確かに顔が半分今ひんやりしてます。で、おでこ、うわ、結構ね、これ泡が垂れますね。泡立てが足りてないのかなと思って、かなりカシャカシャ振ったんですけれども、そんなに髪につけるムースほどは細かい弾力のある泡っていう感じではないですね。ただめちゃくちゃひんやりはします。軽くね、これで顔がひんやりしたので、まだいきますよ。次、私の綺麗日記のクールミントマスクです。これもね、去年バージョンのやつね、福袋に入ってたのを今使ってるんですが、こちらはね、今年バージョンになります。これをさらに重ねていくということですね。はい、こんな感じで貼りまして、このシートマスクはね、使ったことある方も多いと思うんですが、貼っているとちょっとスースーとしたね、感じになります。なのでこれをね、顔に貼ったまま、次はね、体を冷やしていきたいと思います。まず汗をかいた部分を拭き取るのはこちらです。去年も紹介したんですけれども、拭くだけひんやりシャワーストロングミント極冷感ということで、このね、極悪な感じのクマ、皆さん覚えていらっしゃいますでしょうか。これは同じシリーズで、白くてクマもね、もっとにっこりしているパッケージのもあるんですけれども、こっちの方がもっとね、より冷えてくれるということだったので、こちら買ってみました。これね、サイズが大きくて、体もね、ほんとしっかり拭けるんですよ。こんな感じ、 30cm×32cm サイズがあります。なので汗をかいた時は、まあ、シャワーを浴びる時間があればそれが一番ベストなんですけれども、時間ないけどとにかくひんやりしたいっていう時は、これでね、体を拭くようにしています。結構スースーするんですよ。今ね、スースーし始めてます。なんか汗かいたままにしておくと、私はこういう肘の内側とか首の部分ですね、こういったところが赤みが出て、汗もまではいかないんですけど、自分の汗にかぶれたような感じになりやすいので、まあ、その汗をね、拭き取ってあげるっていう意味でもね、こういったシートマスクは重宝しています。すごい、このね、クマの威力は今年もすごいですね。こうやってるとね、よりスースーします。スースー系のアイテムによくあるパターンなんですけど、エタノールバッチリ入ってます。私アルコール系のアイテムね、合わないものもあるんですけど、まあ、これでね、拭き取る分ぐらいは全然平気です。ただ本当に少しでも肌に当たると赤くなったりとかしてしまう方は、こういう冷やし系のコスメは注意された方がいいかと思います。すごい、この部屋ね、撮影する時って暑くてもエアコンね、切っておかないと空調のゴーっていう音が入っちゃうので、エアコン消すようにしてるんですよね。なので今ね、止めている状態なんですけど、これでね、拭くとかなり体がひんやりしてくれました。
で、体の方ね、もう少し追い打ちをかけていきたいと思います。ニベアフレッシュプラススプラッシュボディジェルです。これはひんやりと弾ける泡がジェルに変化して馴染み、肌を引き締めながら潤いを与える保湿ボディジェルということなので、さっきのね、シートマスクで汗などね、余分なものを拭き取ったので、こちらで保湿していきたいと思います。こちらは容器を10回ぐらい振ってから、片腕で500円玉1個分ぐらい手に取って馴染ませます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。わあ、すごい、これめちゃくちゃ冷たいです。こんな感じ、すごい。これ今まで使ったアイテムの中で一番ひんやり、そしてこの音聞こえますかね、すごい。しかも泡があっという間に弾けて本当にジェル状になります。これすごい面白い。あ、冷たい。伸ばしてももちろんひんやりするんですが、もう最初手に出した瞬間が一番ひんやり度がすごいですね。今まで使ってきたこういうアイテムの中で本当ダントツのひんやり具合だと思います。これ面白いです。しかも保湿ジェルなので塗った後はさっぱりっていうよりは少ししっとりしてますね。でも肌表面はベタベタせずに、どちらかというとサラサラとした感じなので、日中ねちょっとこうひんやりさせてリフレッシュしたい時とかに使うのにいいと思います。すごい、本当になんか名前の通りですね。このリフレッシュプラスって書いてますけど、フレッシュオレンジ&ベルガモットティの香りっていうことなんですが、確かにねちょっと柑橘系の匂いがしています。見かけたらねぜひ手に取ってほしいなっていうくらい面白いアイテムだと思います。ジェルになったものを塗ってる時はまあまあちょっとひんやりしてるかなっていう感じだったんですが、この馴染んでしばらくしてくるとよりこうヒヤッとした感じが出てきますね。だいぶ体冷えたんじゃないでしょうか。じゃあこの辺でねシートマスクを剥がして軽くなじませて、顔面もねずっとシートマスクがヒヤッとしてくれてたので非常に今快適な感じですね。でもクールミントマスクも単体で使うとすごい顔ひんやりしてるなってなるんですが、腕のひんやり感がすごすぎてちょっとねシートマスクのこのひんやり感があまり感じられないくらいボディのスースー感がすごいですね。で次顔ねシートマスク外したんですが、目元用の美容液ですね、ジバンシーのイドラスパークリングアイシーアイです。これもすごい面白くて、肌にのせた瞬間にマイナス2度になるねジェル状の美容液なんだそうです。目元にね塗っていきます。あれ、なんか他のパーツがひんやりしているからかな、あんまりひんやり感がわかんないですね。あ、でもちょっと冷えてきたかも。さっきシートマスクで目元は覆われてなかったので周りのこのひんやり感と一体化していってるような気がします。なんか目元を意識に集中させると確かにひんやりしているかなと思うんですが、マイナス2度って言われるとそんなに冷えているかなっていう感じのひんやり度合いかなと思います。でもね時差ですごいきました。これね時差で攻めてきますよ。塗って少し置いた方がすごいひんやりしますね。朝使うとなんか目元すっきりしそうですね。わあ、来ました来ました。これひんやりしないな、量が足りないなとか思って重ねてたらすごい後でスースーしそうですね。でスキンケア最後はこちらです。クラランスのイドラエッセンシャルジェルです。保湿クリームになるそうなんですけれども、こちらはシャーベット状のジェルクリームということで、すごくね面白いアイテムだなと思って買ってみました。なんか夏になるとこのシャーベット状のなんちゃらみたいなものって結構出ると思うんですが、私今までね使ったことがなかったんです。中身こんな感じですね。めちゃくちゃひんやりしてる。触った感じシャーベットって言われるとちょっとわかんないんですけど、白濁したジェルみたいな感じに見えるんですが、肌にのせた瞬間からすごく冷たいですね。で緩すぎなくって、テクスチャー的にはほんと保湿クリームっていう感じです。ディオールライフのソルベクリーム、あれも結構ひんやりすると思うんですけど、あれよりもねもっとスースーするような気がします。もちっとしますね。なんか使用感はほんと保湿クリームですね。なのでこれ夜お風呂上がり、夏とかほんと暑いので、これで最後蓋しておけばお風呂上がりのホテルを抑えつつ保湿もしっかりできるような気がします。やっぱりねクラランスのスキンケア私好きですね。いいですこれ。いわゆるエイジング系のクリームみたいな、こうオイル足してこうパーンって貼ったような感じではないんですけれども、保湿した後のこうお肌がちょっと柔らかくふっくらする感じ、あれはねほんと少量でもしっかり得られるような気がします。今日これねエアコンいらないですね。腕とかまだねひんやりしてます。でスキンケアができたのでね、次はメイクしていきたいと思います。でメイクのねひんやりアイテムは2つ用意しているんですが、1つ目はこちらです。イプサスーパーマットクーリングパウダーです。こちらは下地の前にもメイク直しにも使えるスプレータイプのおしろいになります。汗と皮脂を吸着してくれるそうで、毛穴の凹凸もカバーしてくれるということです。でこれもね
スプレーなのでよく振って、付属のスポンジがついているので、ここに取ります。じゃあ、ベースの前にね、これを。わ、これはすごい。さっきのニベアのこのボディスプレー、これかなりひんやりしましたが、それの顔バージョンっていうぐらい、今まで顔に使ったアイテムの中ではこれがね、ダントツひんやりですね。確かに毛穴がこうキュッてなりそうですね。これちょっとスポンジがちっちゃいかな。多分私は今後はね、手持ちのもう少し大きなスポンジを使うと思います。顔色は少し白くなるかなっていう感じですね。で、日焼け止め効果も入っていて SPF20PA2+ になっています。これはね、いいですね。メイク前に顔がキュッとしそうですね。で、次使うのがこちらですね。私の動画にも何度か登場しています、プリオールのクールビツヤ BB スプレーです。今年はね、これ使ってすごい気持ちよかったから、この冷やしコスメにね、興味を持ったっていうのもあるんですけれども、あー、でもこうやって使ってくると、これってやっぱりすごいひんやりしてたんですね。さっきのイプサのこれと同じくらいひんやり感があります。ちなみにね、この BB の詳細は化粧持ち実験と合わせてね、別で単体の動画上げてますので、詳細気になる方はそちらチェックしてみてください。これは今年買ってよかったベースメイクアイテムの一つですね。はい、こんな感じで塗れました。じゃあもうあとはね、普通のぬるいコスメになりますので、一気にいきたいと思いますよ。せーの、はい、というわけでメイクしました。いやもうね、今日はほんと1日冷房なしで過ごせそうなぐらいね、メイクに結構時間かかっちゃったんですけど、今でもね、体も顔もね、ひんやりとして快適に過ごせています。まあ、これからね、すごく暑くなってきて、自分で室温ね、調整できる環境だったらいいんですけれども、例えば職場で冷房は何度までしか下げちゃいけないって設定されてるとこもあると思いますし、小さなお子さんが一緒にいらっしゃってあんまり冷房を効かせれないっていう環境の方もいると思います。そういった場合は、今回ご紹介したような体をね、拭いてすっきりできるアイテムだったりとか、メイクの段階で仕込めるようなひんやりアイテムを入れることで、少しでも快適に過ごせていけるといいんじゃないかなと思いました。私もね、撮影中はちょっと冷房を切って頑張らないといけないので、こういったアイテムを使って汗をかかずにね、いいコンディションで撮影していきたいなと思っています。で、最後に今日のメイクです。今日はですね、目元はエチュードハウスのアイシャドウを使っています。で、リップは同じくエチュードハウスのリップと、あとこちらですね、バーバリーのキスグロスのメロンというオイルを使っています。エチュードハウスのアイテムに関してはまた別でね、動画上げようと思ってますので、一応概要にアイテムの色番とかは書いてるんですが、メイクレシピ気になった方はぜひそちらの動画も楽しみにしていただけたらなと思います。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。